請もそうだし、ビザ、学生ビザとか就労ビザとかビザの申請もそうなんですけど、移民局のウェブサイトを見るといろんな情報が載ってることは載ってるんですね。で、自分が何を申請するか明確に分かってるとそのページを見ればいいので、そんなに難しくないとか、例えば学生ビザを申請しますって言ったら学生ビザのページに行けばいいので分かりやすいんですけど、永住権の申請は永住権申請するカテゴリーがいくつもあります。その中のどのカテゴリーで自分は申請するのが一番いいでしょうというところが、そこがまだ分かってない